はい、こんにちは。速稼塾の久保です。新生活保護のコーナーなんですけども、コメントでね、こういうのがあるんですよ。もっと大変な人がいるんだから、あなたも生活保護を受けるんじゃなくて頑張りなさいとかいう、ね、のがあるんですけども、ちょっと古い考え方だと思うんですよ。それはね、探せばどっかに自分より辛い人は必ずいますよ。自分よりも辛いのに耐えて頑張ってる人はね。でもそういう人が一人もいなくなってからじゃないと生活保護って受けちゃいけないのって話になりますし、今度逆に考えたらね、自分よりも豊かな人がいるから、その人よりも豊かにならないといけないんですかってことになるんで、他者との比較は全く意味がないですよね。ひどい時にはこれがね、窓口で言われるそうなんですよ。いや、こういうね、あなたはそういうふうな状況を持ってくるけど、もっと辛い人でも生活保護を受けずに頑張ってるんですよって言うけど、いや、そっちも問題だろうと。お前は誰でも彼でも断るのかってね、そう、立ち上がって怒らないといけないですよね。だからね、なんかその誰かと比べてあなたはまだマシだからとかね、誰かと比べてなんとかっていうのは何にも生まないんですよ。違うんですよね。自分の感情って比較する人いないんですよ。例えばね、よくこんな言葉があって揚げ足を取るんですけども、もう世界一幸せって言うじゃないですか。いや、幸せに順番ないでしょと。世界一幸せってことは、じゃあ世界中探してね、あなたよりも幸せな人が一人もいないんですかって話なんですよ。いや、いますよね、それは。だって幸せってのはどこを幸せに感じるかみんな違うわけですよ。だからそもそも序列がつかないんですよね。だから世界一幸せっていうのはまあね、慣用句としてあるんでしょうけども、実際に1番2番3番に幸せっていうのがあるわけじゃなくて、そこはまあ揚げ足取りなんですけども、まあでもね、ちょっと話戻して、あなたよりも辛い人がいて、その人が頑張って生活保護を受けずにやってる、まあ何なんだろうなと思うわけなんですよ。どっかにね、比べればどっかにいますよ、それは。そんな人をね、いちいち探して、一人も地上からいなくなってからじゃないと来ちゃいけないんですかと、生活保護を求めちゃいけないんですかって話になるじゃないですか。だからその頑張りとか耐える耐えないっていうのはみんな違うんですよね。よく言いますよね。いや、自分はね、もう147日連続で頑張って休まず働いたんだから、お前らそんな働いたことあんのかよ、俺そこまで頑張ったんだからお前らも頑張れよみたいなことを言う人もいますけども、それはあくまでも叱咤激励する意味でそういう言葉を使うことはありますけども、体力とか忍耐にはみんな差があるんです。10秒で耐えられなくなる人とかね、30秒耐えれる人とか、10年頑張れる人っているんですよ。だから人っていうのはそれがね、個性になるわけですよね。だから体力がない人に立ってろって言ってもね、それはもう拷問なわけですよ。まあでもね、例えば私にね、腕立てですよ、飽きるまでやれって言っても、それは200回でも300回でもやるわけですよ。私に対してはそれは拷問になんないんですよ。まあでも体力がなくてね、もう瀕死の重症の人に腕立て伏せ3回やってみろって言ったら、スクールウォーズのイソップじゃないんですけどね、もうヘトヘトになっちゃいますよね。だからみんな差があるのに、まあ、その人の一番ね、ケアしないといけないところ、要するに一番弱いところですよ。だからそこをもっと弱い人がいるからっていうことで追い詰めてしまえば、それはね、成り立たなくなってきますよね。だから菅総理も今回、最後には生活保護があるからっていうふうに言ってました。あれはね、いちいち上げ足を取ることはないんですけども、確かにそうなんでね、だけどもその生活保護が受けにくくなってるっていう、まあ、その現実もあるわけなんですよね。で、その一つが生活保護を良しとしない国民がいるってことなんですよ。これ当然の権利ですからね。だから歯医者に行くときに健康保険証出すでしょ、あれと同じですからね。もっと気軽にね、生活保護、もう仕事もないし金もないから生活保護受けよっかなみたいな感じで受けに書類書いたら、その日の午後にはもう、はい、どうも取りましたよみたいな感じでね、やっていただきたいですし、不正受給の話もよく出ますけども、不正受給ね、どのぐらいのパーセンテージなのかってことをもう調べていただきたいのと、不正受給じゃないんですよ、それは。役所の人が判子をしたってことは、不正にお前は認めたんだってことで役所の人を怒ってほしいんですよね。受給してる以上それは不正ではないんですよ。もうはっきり言って、そういうふうに考え方も変えないといけない。なんでまるでね、もう不正受給かなんか分かんないけども、そのお金を受け取ってる人が、あれでしょ、こう言ったら申し訳ないけども、たった10万とか15万のために不正をするかって話なんですよ。まあそういうふうには見方をする人がもうなんですよ、眼鏡が歪んでるっていうかね。いや、さすがにね、生活保護を受けるために一生懸命不正するその労力の方が、もうそれはもう上げてもいいよ、本当にそこまでやるんだったらって思っちゃいますけどね。まあだからね、今回ね、あやさちゃんのね、動画を見て、今14分50秒の動画の最初の4分を見てね、この動画を撮ってるんですけども、これからまたあやさちゃんの動画を見るんで、下に概要欄に貼っとくんで、こっからちょっと一緒に見てね、もうちょっとやっぱりこう、私たちは他者に優しくならないといけないし、もう誰が生活保護を受け取ってても、あなたに損はないでしょってことなんですよ。ね。我々の血税がっていうけど、税金は生活保護の財源じゃないんですよ。
そもそも税金が国家運営の種銭になってるわけでもないんですよね。税金の再分配って言葉がありますけども、全く違う。税金集めてそれで運営してるわけじゃないんですよ。もう完全に国家運営は国債発行なんですよ。信用創造なんですよ。貨幣発行なんですよ。うん、だからね、もうはっきり言って国会議員がいくらねお金もらっててもそれも国債なんで、私たちの血税じゃないですからね。私たちがむしられてるわけじゃないんですよ。それは切り分けて考えないといけないし、それはまた別の機会に話していますから、そっちの方の動画見ていただければいいんですけども、辛さ比べには意味がない。まさにその通りですよ。あなたよりも辛い人がいるからあなたも頑張りなさいっていうのは、それはね、旧日本海軍の話ですよ。旧日本陸軍か、まあそういう軍隊論はそろそろもういいんじゃないかなと思いますけどね。それではいってらっしゃい。